待って、静止画。あー。インタビューしてるの。どうですか、初めてなんで。何も生まれないですよ。俺じゃ100万再生いかないですよ。天道月が数を皆さんのおかげで火力やばいですよ。やばいですよ。多分全部かけてたんですよね。いや、ちょっと近くないですか。興味お願いします。あははは会計入っちゃったやつ。いや、絶対取っちゃダメです。カナダがいないので、ソーシャルディスタンスを保っているようです。やめて。火力やばいんですけど。やばいっすね。これ多分手で焼けるやつ。マックずらす。焼けてたんですよね。いや、ちょっと近くないですか。カメラ焼けたらすいませんってすまねえな。あははは。会計入っちゃったやつ。いや、絶対取っちゃダメです。いいんすか、もう消しちゃって。
巻いてんだろうね。そういう構造なんです。そうなんすか。だからね、すげえこう火力強いんだ。マギーなんでずらす場所がマギさ、穴開けてなんかマットレスを持ってやる。え？しょうがないっすよ。いや、そんな。ナチュレハイク。ネイチャーいや、オールシーズンなんでマイナス5度ぐらいだった。そうっすね。僕はちょっと持ち上がる感じ。ちょっと肉ばっかできついっすね。このステーキだからこれいいよ、サイコロステーキちょうどいいかな。いやちょっとあと積み込みとかもそれでちょっとはい